ロゼご飯食べたっていうのが、いや、もっと似てたよ、もっと似てたよ。待って、どんなこと言ってロゼロゼみたいな。ロゼロゼうん。そう。この一言だけなのよ。いや、もうちょっと似てたよ。じゃあ今多分寝起きなのよ、今。あ、寝起きだから。若干喉まだちょっと本調子だよね。なんかあったんすか？あ、じゃあ、折り曲。なんか俺の悪口言ってんな、誰か。結果くしゃみかわいすぎて死ぬ。